皆さん、こんにちは。瀬戸隆介です。今回はダイアトニック C メジャースケールについてやってみたいと思います。PDF で資料がダウンロードできますので、よろしかったらそちらをダウンロードして印刷したりとか見ながら進めていただければなと思います。では早速行ってみたいと思います。まず最初に一番上の段のところを見ていただきたいんですけれども、ピッチ、ノート、ネームと書いてあります。これを音名と言います。音の名前ですね。音名です。そして1オクターブの音符が書いてあります。C から C までです。順番に C, D, E, F, G, A, B, C とあります。で、この音名に関しては違うキー、転調をしても変わらないということを覚えていってください。音名は変わりません。それでは2段目に行きたいと思います。こちらスケールネームと書いてあります。これは階名と言います。音階の名前です。で、順番にド、レ、ミ、ファ、ソ、ラ、ティ、ドと、シのところが t って書いてありますね。これ、アメリカだと t と言います。どちらでもいいですが、例えば海外音大を目指している場合は t で覚えておくといいかもしれないですね。ソのところ、ソルと書いてますけど、実際発音はソで大丈夫です。ソ。で、この階名、スケールネームです。音階の名前は、キーが変わると変わります。例えば、G メジャースケールに変わった場合は、この C メジャースケールだった時のソの音がドになる。その音階がスタートする場所がドになる。階名は変わる。というふうに覚えておいてください。で、このことを移動度と言います。キーが変わっても度の位置が変わらないものを固定度と言います。自分の場合は移動度を使ってやっていきたいと思いますので、階名、スケールネームに関しては変わるというふうに覚えておいてください。それでは3段目に行きたいと思います。まず1つ目のこのドからレの間、1と書いてありますが、これは全音ですよという意味です。全音はどういうことかというと、ドとレの間にもう一つ音がありますよ。ドのシャープ、もしくはレのフラット。この音が存在しますよ。半音二つ分のことを全音と言います。ド、レ、ミ、ファと進んでいくと、ミとファの間は2分の1と書いてあります。シャープもフラットもない。半音一つ分。なので2分の1と書いてあります。で、次は、ソから見ていきますと、ソラシドと同じようにソからラ、ラからシは1、全音ですね。で、シからドのところは2分の1、半音っていうなってます。で、このパターンを見ますと、ドレミファのところとソラシドのところが全音全音半音、全音全音半音という形で同じパターンになっているのにお気づきになったかと思います。この全音全音半音っていうものをテトラコードもしくはテトラコルドというふうに言います。この全音全音半音っていう4つの音の組み合わせを2つ組み合わせたもの。テトラコードをこの2つつなげたものをダイアトニックと言います。ダイヤっていうのはこう2つっていう意味ですね。でトニックっていうのは主音、最初のスタートする音ですね。スケールがスタートする音のことをトニックと言いますけど、トニックが2つあるよということです。ですのでこのテトラコードの全音全音半音っていう4つの音の組み合わせのトニックはいわゆるド、C の音ですね。で、後半のソラティドのところ、ここのトニックは G の音、ソの音になってます。この2つのトニックをつなげて1つのスケールにしたもの。なので、ダイアトニックスケールと言います。で、ちなみにこのファとソの間は全音になっています。それでは4つ目に行きたいと思います。今度は音程のことです。2つの音がどのぐらい離れているかというものですね。まず1つ目は同じ音が2つあります。これをユニゾンと言います。次、ドからレを見るとメジャーセカンド、超二度と言われているものですね。ドとレの間には半音が1つ存在します。ドのシャープもしくはレのフラットですね。ですので、全音の開きがあるので、メジャーセカンド、超二度と言います。3つ目いきます。
ドから見たミ。これをメジャーサード。超3度。で、4つ目、P4 って書いてあります。これパーフェクトフォースという呼び方をします。完全ヨドと言いますね。メジャーもマイナーもないものになります。もちろん例外があって増ヨドとかありますけども、ここでは完全ヨド、パーフェクトフォースと覚えてください。で、5番目ですね。同じように P5 と書いてありますので、パーフェクトフィフス、完全5度となります。6つ目、メジャー6、超6度。7番目がメジャーセブンス、超7度。で、最後にオクターブとなります。で、その下の段につきましては、今度は基準になるドを1オクターブ上に持っていって、そこから下のスケールが上がっていくと。一つ目は、オクターブですね。ドから見たレ、マイナーセブンス、単7度と言います。で、次、マイナー6、単6度。で、パーフェクトフィフス、パーフェクトフォース。で、次ですね、マイナーサード、単3度。マイナーセカンド、単2度。で、最後はユニゾンという形になります。で、ここで下のドから上がっていくものの音程と、上のドから見た下からこうなるもの。上の段と下の段の対比を見ていただきたいんですけれども、ユニゾンの場合は1と、オクターブの場合は8という風に捉えていただくと、ユニゾン1、オクターブ8足して9になります。次のドから見た例のメジャーセカンド2と下の段のマイナーセブンスの7足して9になります。で、同じように3と6で9、4と5で9、5と4で9、6と3で9、7と2で9、8と1で9と。例えば、下にドがあって上にソがある場合、これパーフェクトフィフスになりますけど、このドを上に持っていくと、今度はパーフェクトフォースの音程になります。で、完全の場合は、メジャーもマイナーもないので、そのまま5と4、9にすればいいわけですから、例えば、ドからソ、これを逆にしたら音程いくつになるのかなと思ったら、9から5を引いて4という風にすればいいわけですね。ところがマイナーとメジャーがある場合、例えばドから見たミ、これメジャーサードになってますけども、メジャーはプラスだと思ってください。で、9から3を引いたら6です。プラスとマイナスは今度逆にするときに、プラスもマイナスに逆にすると。メジャーサード、今度9から3を引いたら6。さっきはプラスだったので、今度はマイナス6、マイナー6になると。音が逆になった時の音程がすぐ理解できるというふうに覚えると便利かもしれないです。続いて、ダイアトニックトライアドって書いてあります。で、今度はコードについて簡単に触れていきたいと思います。トライアドって何なのかっていうことなんですけども、音を3つ1個、隣の音を飛ばした次の音、隣の音を飛ばした次の音。で、3つの音を積み重ねたものをトライアドというふうに言います。トライアングルとか3っていう意味ですね。最初から順番に見ていきたいと思います。1つ目の C というコードですね。ド、ミ、ソとなってます。ド、レを飛ばしてミ、ファを飛ばしてソと。ド、ミ、ソということで、C メジャー。ここメジャーっていうものは省略してあります。コードの名前ですね。明るい響きがする和音。C メジャー。順番にそれをずらしていきます。今度、ド、ミ、ソと来たの次、レ、ファ、ラですね。一個ずつずらしていきます。そして出来上がるのが D マイナーというコードになります。コードネームの書き方なんですけども、いろいろあると思います。小さい小文字の M であったりとか、MIN って書いてある場合ですとか、いろいろあると思うんですけども、私の場合はマイナス棒を使ってます。このマイナス棒が、マイナーというふうに覚えておいてください。次、ミ、ソ、シで E マイナー。4つ目、F メジャー。5つ目、G メジャー。で、6つ目が A マイナー。最後7つ目が B。これ丸書いてありますけど、B ディミニッシュと言います。ディミニッシュの省略ですね。これも DIM って書かれてたりとか、いろいろあります。これ、丸はディミニッシュというコードだと覚えておいてください。音符の下にローマ字の表記で1、2、3、4とか書いてありますけども、度数表示したものです。C から見た何度目のコードなのかというものを下の段に書いてあります。
1度メジャー、2度マイナー、3度マイナー、4度メジャー、5度メジャー、6度マイナー、7ディミニッシュというふうに度数表示書いてます。これ、今後、例えば曲の作りを理解していくのに、ここもとても大事になりますので、コードネームだけではなくて、この順番ですね。何個目のコードなのかっていうのも合わせて覚えておくと、とても後で役に立つと思います。ここでコードの仕組みについて軽く触れておきたいと思いますが、メジャーとマイナーっていうのは何が決めているのか。これはコードのスタートするコーン、ルートから見たこのルートの次に来る音。これがメジャーサードなのか、マイナーサードなのか、いわゆる超サウンドなのか、単サウンドなのかっていうところでコードがメジャーかマイナーかが決まります。最初は C のメジャーですが、この C から見た E の音。これは超サウンドです。ですので、明るい C のメジャーというコードですよということになります。で、次のレから見たファ。これは単サウンドになります。ですので、暗い響きのマイナー、D マイナーというコードになりますよということです。同じように E マイナーであったり A マイナーであったり、それぞれサウンドの音が単サウンドなので、コードがマイナーになるというふうに覚えておいてください。これはたまたまドレミファソラシドを順番に積み上げていったらこういう形になったというだけのことですね。5度の音に関しては上のスケールの時にやりましたけれども、ドから見たソというものは完全5度と言いまして、メジャーもマイナーもない状態です。レから見たラ。これも同じように完全5度なんですね。同じようにミから見たシ、ファから見たドと。同じように音程が平行移動していきます。で、一つだけ例外がありまして、B のところですね。ここだけ B のディミニッシュというコードになっています。これが B から見た F。ここの音程だけが完全5度にはならないんです。完全5度から半音下の状態になってるんですね。音を減らす。要するに半音下げたりとか。この減らすということを英語でディミニッシュと言います。この完全5度を減らしましたよということで、B がコードネームがディミニッシュということになります。本来であれば B の完全5度は F のシャープなんですけども、F のナチュラルなんで、完全5度から半音減ってる。5度をディミニッシュさせた音。ですので B のディミニッシュということになります。でも、もちろんサウンドもメジャーサウンドではなくて単サウンドになります。最後の一番下の段ですね。今度はダイアトニックセブンスコードと書いてあります。先ほどのトライアド3和音にさらにもう1音足して4和音にしたものになります。1度、3度、5度、7度の音を積み上げたものをセブンスコードと言います。1個ずつ見ていきます。C メジャー7、D マイナー7、E マイナー7、F メジャー7、G7、A マイナー7、B マイナー7フラット5。先ほどと同じように下に度数表示が書いてあります。3和音とのコードネームの違いなんですけれども、一つ目の C メジャー7に関しては、C メジャーにメジャーセブンスが足されたもの。なので C メジャー7と覚えてください。C のメジャーのセブンスではないです。C メジャーにメジャーセブンスが足された。メジャーっていうものに関してはコードネームは全部省略しますので、メジャーと書かれていないと。二つ目の D マイナー7。先ほどのトライアドでは D マイナーに、今度は7、数字の7だけが足されました。7度が単7度、フラット7ですよ、ということです。超7度の場合はメジャーセブンスとなりますので、ただの7が書かれていた場合は単7度、フラット7というふうに覚えてください。ですので、D マイナーにフラット7が足されたものが D マイナー7です。で、同じ形で E マイナー7。これは E マイナーにマイナー7、フラット7が足されたもの。F メジャー7。これは F メジャーにメジャーセブンスが足されたもの。G7。これは G のメジャーにフラット7が足されたもの。A-7。で、最後のこの B-7 フラット5。これが上のトライアドと同じように特殊ですね。まずは B から見た D。これは単サウンドなので B マイナー。これが決定します。
7度の音、B から見た A の音。これはフラット7なので、この3つの音だけでしたら Bm7 というコードになるんですが、5度の音がフラットしているので、書きようがないですね。ですので、Bm7 の5度だけフラットしてます。なので Bm7 フラット5というちょっと長いコードネームになります。別の書き方としては、ハーフディミニッシュという呼び方もあります。で、その場合は、先ほど上のディミニッシュは丸でしたけども、丸に斜め線が入ったもの。これをハーフディミニッシュという形で、マイナー7フラット5の省略記号として使われている場合がありますので、覚えておいてください。以上でダイアトニックについての、簡単な説明は終わりになります。一つ一つは簡単にしか触れてないので、それぞれの深いところの説明を少しずつ上げていきたいなと思ってますが、まずはこのドレミファソラシドっていう音の中で、それぞれの音の関連性っていうものを基本的に理解しておくと、これからいろいろなことが進めやすいと思いますので、最初はとっつきにくいかもしれないですけども、ちょっとずつ覚えていくようにしていくといいかと思います。では今回の動画は以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。